こんにちは。行政書士社会保険労務士の小園です。中小企業系のちょっといい話ということで動画をお送りをしております。今回は、働き方改革推進支援助成金の令和8年度の概要が公表されましたので、その内容について見ていきたいと思います。この働き方改革推進支援助成金、働き方改革が進んでいる中で設けられた助成金で、比較的数年間にわたって行われているものではありますが、パンフレット自体が200ページを超えるものになっておりまして、読むのが大変だなと思ってしまう。そして何をしたらいいのかというのが非常に分かりづらい。コースがたくさんあるので、理解がしづらい部分はあるかと思いますが、いわゆる働き方改革、労働時間、休暇、そういった部分の取り組み改善をしていきたい場合は、まずはこの働き方改革推進助成金を、見ていただければと思います。今回の概要ですけれど、働き方改革推進支援助成金の概要を見ていきたいと思います。いくつかコースがある中で、多少令和8年度で見直しがされた内容があります。その内容についてもご紹介をしていきます。また、さらに令和8年度において新たに設けられたコースもありますので、それが取引環境改善コース。こちらはまた別で取り上げて詳しく見ていきたいと思います。そして最後に注意点とまとめという形になります。まずは、働き方改革推進支援助成金とはどのようなものなのかということですが、こちらはですね、もちろん生産性向上、業務効率化に向けた、設備の投資に関わる費用をですね、労働時間削減のために行った場合に助成がされるものとなっておりまして、全部で5つのコースが用意されています。業種別課題対応コース、労働時間短縮年給促進支援コース、勤務間インターバル導入コース、そして今回新しく作られました取引環境改善コース、また団体推進コースとなっておりまして、自社はどれを取り組んでいったらいいのかというのが非常に悩ましいかと思いますが、取り組みの内容としては、4番の取引環境改善コースは少し例外ですけれど、それ以外に関しては、取り組み内容としてはほぼ同じとなっております。メインの取り組み内容としては2番、3番、労働時間の短縮、年給の促進、いわゆる計画制度の導入、時間単位の導入、特別休暇制度の導入、そして政府が進めておりますけれど、勤務間インターバル。これらの取り組みを行うことによって、労働時間等を削減をしていくことになってきます。そして、これらの取り組みに関して、特に重点的に取り組む、そして助成率をアップさせているのが、業種別課題対応コース。取り組み内容としては大きく変わらないということになっております。また、事業協同組合等の複数の企業が一つになって行っている場合は、事業協同組合が傘下の構成企業に対して行う場合は、団体推進コースを使っていただくという形になりますので、主な内容としては2番、3番という形になっております。また、業種別対応コースに関しましては全部で5コース、5つの業種、職種になってきますけれど、こちら、後ほど少し詳しく見ていきたいと思います。また、4番の取引環境改善コースは運送業が中心という形になってきております。そして、令和8年度において見直しがされております。大きな影響がある部分に関しましては、賃上げですね。こちらに関しましては、賃上げの加速ということで、いわゆる賃上げの加算の額の引き上げを行っております。また、割増賃金加算の新設ということで、こちらはですね、業種別と時短と勤務間インターバルの部分に関してですけれど、加算が新設されています。また、3番は取引環境改善コース、運送、倉庫業、そういった部分に関しての業種さんには、新しく設けられたコースという形になっております。その他はですね、一部要件の緩和といった形で対応がされております。今回はですね、まずは、業種別課題対応コースを見ていきたいと思います。
こちらは全部で5コースとなっておりまして、対象となる業種は建設業、運送業、そして情報通信業、宿泊業、病院等、また砂糖製造業となっております。運送業に関しましては、この他さらにですね、新しく作られたコースというのもあります。そして、これらの対応コースで取り組む内容ですけれど、まず一つ目としては、研修を実施をする労務管理担当者へ労働者への研修、また外部専門家へのコンサルティングの依頼、そして就業規則等の作成と変更、また、人材確保への取り組みとして、求人掲載をする。また、採用に向けた自社の採用説明会を実施する。そして、労働時間の削減等に関しまして、機器や設備を導入をしていく。労務管理ソフトを入れる。また、業務効率化、生産性向上のための設備導入。こういった内容の取り組みをすることによって、目標を達成をしていただくという形になります。どのような目標達成をしていくかというと、時間外労働を削減をする。また、年次有給休暇に関して計画付与制度の導入、時間単位制度の導入、また、特別休暇の導入、さらにですね、勤務間インターバル制度の導入。その他業種によって目標というのがありますけれど、いくつか目標を達成することで助成金が支給されるという形になっておりますので、それぞれの目標の達成状況によって助成金の金額が変わってきます。さらにですね、賃上げをした場合の加算措置というのも設けられております。ではですね、次に令和8年度に新しく設けられました取引環境改善コースですけれど、こちらはですね、運送業の、団体ですね、荷主集団などがトラックドライバーなどの時間外労働削減のために荷待ち、そして200時間の短縮に向けた取引環境整備の取り組みをした場合に助成がしてもらえるものということで、3社以上が必要になってきます。さらにですね、1以上の荷主もしくは倉庫事業者、および1以上の運送事業者が構成されたものでなくてはいけないという形になっておりますが、その取り組み内容としてはですね、やはり取引の適正化に向けた、そして労働時間削減に向けた取引先との調整を行っていただく。また、そういった時間削減に向けた好事例、事例の収集、それらの普及、啓発を行っていただく。また、こういった労働時間削減に向けたセミナーの開催ですとか、巡回指導、そして相談窓口を設置をすること。そして、業務効率化、労働時間削減のための機器や設備を導入をするといった取り組みが求められております。効率化への機器、設備の導入に関して言えば、いわゆる予約システムですとか、設備でいきますと、ハンドリフトの購入、こういった場合に対して、労働時間削減によって、助成がしてもらえるという形で、やはり成果目標としては、運送事業主の荷待ちや荷役の時間の短縮、労働時間の短縮という形になっております。助成の上限としては100万円です。そして助成率というのが設けられていないので、100万円上限でかかった経費の部分に関しては、このコースでは助成がしてもらえるという形になりますので、ぜひですね、3社以上で、荷主集団ある場合は、この助成金活用をしてほしいと思います。そして最後に注意点とまとめですけれど、こちらですね、予算事業で早期に締め切る可能性が非常に高いという形になっております。まずは計画申請が必要になりますけれど、原則としては11月の30日まで、そして取り組みは2月の14日までとなっております。この特にですね、
業種別採用コースにおける正社員人手不足割合ですと、建設業、情報サービス、運輸、倉庫、医療、福祉、保健衛生、非常に正社員の人手不足割合の高い上位のランキングに入っているところになりますので、これらの業種に関しては、女性率他の業種に比べて大幅に引き上げがされておりますので、ぜひ活用をしてほしいと思います。また、倉庫業に関しましては、特定技能及び育成就労制度、2027年4月からスタートの予定になっております。現状はですね、まだ詳細が出てきていないんですけれど、6月頃に詳細が公表される予定になっておりますので、合わせて人材確保等を考えている企業は、こちらも参考にしてもらえればと思います。この助成金を活用してもらって生産性向上を図って労働時間削減をして、より働きやすい職場づくりを作ってもらえればと思います。自社の場合どうしたらいいのかといったですね、やはり会社の規模、業種、職種によって異なってきます。また抱える課題に関しても様々だと思いますので、ぜひですね、一度専門家にご相談いただいて、情報収集をしてもらえるのが一番良いかと思います。今日の内容が明日からの経営にちょっとだけ役に立つことを願っております。ご視聴ありがとうございました。それではまた次回。